マリー、立っても頭当たりません。みんなワープロできるよ。マリー、新しいマリーゴだよ。あれが。シャル、ワープロしていい？暗くなるような分からん。うん。いいよ。ボディの左側まだ張ってません。よう響きます。精神剤を貼った側の右サイド。はい、天井にダウンライトつけました。と、俺の寝床。下の段のベッドにも。で、ここに5521端子のコードがあるんで、これをポータブル電源にここに無段階の超高機がこの時間にハイエースだいたい仕上がりました。冷蔵庫とレンジを置く台を
作って、ちょうど下にバリケンが入るように。隣には、ポータブル電源、大きい冷蔵庫、レンジ、ベッド、